ください。さあ、選択しない場合、なんか6年もな人狼ばっかりやってるね、ランダムで振り分けられます。あなたの役職は騎士です。夜が更けました。発言ターンに入ります。1番のプレイヤーが発言します。はい、自分も潜伏してない占い師、芯切るんで、ここって一票、大きいから、ちょっと一周目に出たら自分から一票もらうと思って、それぐらいの意思を持って出てね、こう、教授いないから絶対破綻なんで、で、仲間に白打ちってリスクあるんよね。仲間が黒かったら初日釣られちゃうんで、狼占い。なんで、自分ちょっと一周目から出た占い師は投票するって言っとくね。2番のプレイヤーが発言します。どういうことですか？ちょっと理解できないです。僕占い師です。1番さんのその意見に反するんですけど、3番さん白です。僕はその1番さんのそういう意見よりも3番さんの票が欲しいから、3番さん白出てるんで。うん、印象がめちゃくちゃ悪いなって思いますね。一周目から出てみんなの視点クリアにしたいし、3番自身が騎士だった時に占い師精査ってしやすいでしょ、うん、だから僕は一周目から出ちゃいますね。潜伏してパッて出るってことですか？ごめんなさい、ちょっと1番さんとは進行路合わないんで僕は一周目から出てます。なんで1番さん印象悪いです。なんでそういうことを言ったのかもわからなくて、2週目に僕のことをどう思ってるのか投票するのか、それでも対抗の占い師と、まあ、一番差の位置だからちょっと決めにくいとは思うけど、印象悪いです。3番のプレイヤーが発言します。まあ1の言ってることって強人がいないから狼にパッと出てきて、じゃあ3番が6番白って1目パッて言いました、6番から占いできたら3番破綻ですっていう構図もワンチャンあるからっていう思考だけでしょ。多分2番はそこを汲み取れていなくて、2番目線そんな出たいかなと思ったけど、だって、まあ、1番の、まあ、2番して1番がまあ陣外の馬だって切磋さておき、1番って2周目出てきたら票入れるって言ってるんですよ。あ、それでも2番出るんだって思ったら、1番何言ってるか分かんないです。印象悪いです。自分は3番の票が欲しいんでって、別に2番から白をもらったところで別に3番は2番を信じて見るわけじゃないから、発言精査をするから。ああ、なんか、1番の意図もあまり理解せずにそういう思考で出るんだったら、まあ、潜っとけようと思ってぐらいかな。まあ、1番の言わぬとしてることは分からんくはないけど、まあ、1番の2周目のスケールは基本と分からんぐらい。あ、まあ、2番その思考なら出るんでよかったかなと思ってますけど。4番。のプレイヤーが発言します。はい、2番が狼、2番釣りましょうってところ、1番さんが何を言ったのか、2番さんは狼視線だから分からなかった。村っていうのは分かるんだよね。1は村なので、普通に新占いは潜ってねっていう進行を取ったんだよね。で、それ新占い潜るメリットってあるわけじゃん。占い師の精査よりも普通に狼っていうのは1周目に出なきゃいけないんだよね。普通に結局自分弱くなっちゃうから盤面が、ってことで普通に1番は新占いに潜ってくださいっていう進行を取る村だった。で、それを全く汲み取れなかった2番さん、狼が出てきちゃいましたっていうところで、3の発言的に、なんか2、3囲った感じはなかったかな。2が3の票を取りに行ったっていう発言、騎士っていうので、ちょっとワンチャン普通になんか城に特攻してっていう意図は見えたから、2の相方位置としては5、6なのかなって思ってます。2番さんお疲れ様です。以上。5番のプレイヤーが発言します。いや、2番は死んじゃね。1番ってさ、その発言するってことはさ、役なんじゃねえの？1番役じゃなかったら普通に俺来ると思ったんだけどね。うん、俺は攻めらね。1番役じゃ ねえの？せやなかったら十分黒く見られる位置だと思うんだけどな。いや、2が死ぬと思うけどね、俺は。1番から少なからず1票もらうし、この村において平野村ってありえねえから、ほぼほぼね。対抗と1番から票をもらう中で2番出ねえだろ。3、4、5、6、4分の1、25% の中で。
2が死んだと思うけど、俺は。6番、出るんだろ、どうせ。わかんねえけど。まあ、ほぼほぼ出るよ。2が死ぬと思うよ。俺4と考え違え、以上。6番のプレイヤーが発言します。はい、よろしくお願いいたします。ってことで、うん。俺、占い師じゃないよ。5番さん、ほぼほぼ出るんだろとか言ってるけど、出ないんよ。うん。俺、圧倒的にさ、1周目聞いて4番が黒いんだよね。というのもね、俺、5、6で、じゃあ占い師出たらどうするんですか、あなたどういう精査するんですかと思いましたよ。うん。5、6でもしも占い師出たとして、え、じゃあその占い師の発言も聞かずに2番を黒く見るんですか、うん、2番を人狼に見るんですかって4番さんは。圧倒的に4が黒いです。今ね。まあ、占い師対抗出たらそっちを精査しなきゃいけなくなるんだけどさ。圧倒的に4が黒いかなって。うん。2人狼4。1番のプレイヤーが発言します。いやー、俺、潜伏はしてって言ったけど、太鼓出てたら別に出ていいからね。俺も、公言通り2番さん入れるよ。3番さんの票が欲しいからって、3番さんも言ってたけど、2が3に白出したとこで、3は精査するから、票もらう。対抗に入れるとは限んないからね。で、絶対、シングルナイシに刺さったら、アウトじゃん。ゲーム終了じゃん。だから俺に、2、6かな、これ。いや、ちょっと4番さん、なんで対抗出てるのに出なかったのか、ちょっと聞きたいかな。そこだけ引っかかってる。俺は公言通り2に入れるよ。だから25か26じゃないかな。2番のプレイヤーが発言します。うん、1番さんの言ってたことって、ロケット仕様ね。ロケット仕様って、前の競技村と同じことなんですよ。全然僕は、まあ、死んだし、全然勝ちたいからやってもいいんやけど、フェアじゃないでしょ。狼側がそれ普通の6人村だったら、それルール説明の時にロケット仕様ありっていう風に言っとかないと、狼側がかわいそうだなって思うんで、僕はその進行嫌いなんですよ。だからこそ僕1周目で全然シーン取れるんで、こうやって出てるわけであって、この一番さんのその進行論に対してしか僕は物差しを言えないんで、だから3番っていう白を知っているんで、3番が騎士だったらなおさら僕の信用度が高いでしょって3番しても白もらってるんだから、まあ人狼で白特攻したかっていうのも3番してそうなるかもしれないんですけど、実際そうなんですよ。3番が白だから、実際僕は3番の白を持ってるしね、精査をできる人物であるからこそ僕は1周目から出てきてるわけであって、そうなんすかね。1番の4に対する言及っていうことが良かったんですけど、相方が、なんですかね。単純に4、1には見えてしまうんですけど、まあ確かに有言実行だけど、5番がそこまで盲信するのもよくわからん。よくわからんけど、まあ占えばわかることなんで、記事出ないですね。4つってください。3番。のプレイヤーが発言します。2番は4、1に見えるの。まあそうか、単純に考えたら5番が2番死んでってる、6番は4番が黒いって言ってる、2番が3白持ってるんだったらそう見えるか。1番の中で2周目出てきたら釣りますっていうのと、4番に関して2番が出てるんだったら1周目から出てきてよかったなっていう4番アンサーも聞かずに2番4番を天秤にかけて2番だけ行くっていう思考。5番も言っていたけど、1番が役持ってなかったら多分その思考はやばいなって思ってる。アスムラです。
5番も飛躍を透かしていると思っている。6番は分からん。6番一番どっちかに騎士がいると思っている。あー、 OK。 まあなら4番が2番にせ1番白いって言ったらいくつも分かるけど、4番は多分一周目出た方が良かったってなったらね、多分4番とつながるところはないんだよね。だって4番が2番にせって言って、5番がいや2番が真やろって言って、6番が4番黒い、あ、まあ、6番は4番が黒いって言ってるのか、5番は4番の視点を超えて、あ、まあ、あるとしたら4、6ぐらいだけど、まあ、2番派生だったらまあ5番、6番どっちでもないかなっていうぐらいかな。だから4番のスケールを聞いてからかな、5、6と。2番は結局その要素だけで4、1に見える。あ、1騎士が早く出てきて2番の視点を聞きたかったなってぐらい。4、5、6聞いて考えます。4番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。まあ個人的には3は白いかなって思ってます。2の相方56で、6は4黒いっていう視点は確かに村っぽいと思う。だからまあ正直2を簡単に考えると2をなのかなって思ってる。でね、まあ1番が、俺って最初1の白見えてるから、1番がやりたいことって1って、もう出たら1周目先に使用したやつを偽だと思って入れるよって言ったんだよね。で新占いってそう1が言ってた時に、まあ、1のローっていうのは追うんだけど、正直村の票って1票失うだけで狼側ってもう勝ち確定になっちゃうんだよね。だから新占いって言ったら出れないもん。だから2が1の票を切って出るっていう普通にメリットって全くないんだよね。2が新だったらね。ただ2がローだったら、あ、これで新目取り行こうって思えるの。2が新軸で考えたら1の票自分に入るってなってたら、もう負け確定か同票確定なんだよね。そこで2って出るメリットがないっていうのを感じてほしい。で、1っていうのは村だった。1っていうのは騎士だった。で、1の進行っていうのは、1がやりたかったのはそういうこと。ロケット使用の話なんかしてない。1の票を失うよ。それでも出てくるのはどっち？狼でしょっていう話。で、その盤面で俺はわざわざ1を白って言ってた。1が白、2が黒って言ってた。それは普通に潜伏してる占い師だからっていうので、6番さんはその発言を黒く思った。でも現状どうですか？4っていうのは占い師よ、1っていうのは隠しろ、騎士だからね。普通に盤面すっきりしたんじゃないですかっていうところ。2を釣って5を占い、黒出て終わり。以上。5番これむずいな。のプレイヤーが発言します。何なんだろう。4目線ってもう2号しかありえねえだろう。うん、どう考えても2番が死んじゃない、1番おかしいんじゃないかな。4番って2番っていう対抗が出てるんだから出るべきだよ。1番さん64だろ。俺目線1番が出るまでは41または46で、濃厚は46だと思ってたよ。まあ3番にも言われたけど、1が役じゃなかったらおかしいって発言もこれ普通だからね。46やろ。1に言われたけど2番が真に見る理由みたいな、2番目線1のやあの票も消えるプラス対抗ほぼ出るからそこも消えるんだよ。2票は少なくとも失うっていう発言だからね。2番は4番言ったけど、そこで新名を勝ち取るもくさも2票は大体失うから、1票でも流れりゃほぼ、ま、ほぼ負けだよ。46だろね。てか46だろってか、まあ、46確定なんだけど、1番が出たからね。一番遅いよ、出るの。俺言ったやん、一番役じゃなかったらおかしいよって。俺4番行くよ。2番もないと思うよ。あの盤面少なくとも1番がまだ出てなかったんだから、2つの投票は消えるからね。うん、今日は俺4番行きます。4番行けば勝てるよ、間違いなく。以上。6番のプレイヤーが発言します。よろしくお願いいたします。ということでね、まあ、1番から触れていきますと、まあ、1番っていうのは最初になんか1周目からなんかなあの潜伏 してない方に行くよって入れてて、まあ、その発言っていうのは、まあ、普通のスメラだったらああと思うけど、まあ、騎士でやってるんだったら、まあ、それ納得かなと思いましたね。あで、あの最初4番さんが俺怪しいって言ってたんだけど、まあ4があの占い師であの2が黒だ2が黒だって言ってんだったら、あ
そういうことだったんだっていうのはもうすぐ分かりましたってことで、まあ、今回自分は2番に行こうと思ってます。でまあ自分の中では3号の精査なんですよ、うん、3号の精査。3番さんっていうのは自分の話まで聞かないとまだ分からないって言ってるに対して、5番さんっていうのはもう2 どう考えてもよ 逃がしんだろっていう発言してるんですよね、うん、どう考えてもってことはもうそこで思考ロックしてるんですよ、うん、で自分の話も聞かないで46が46しかない、46が黒とか言ってなんか46ロックして6っていうか、まあそういう場面になる、そういうふうに見えてるんだったらもう25かなって思っちゃいました。うん、なので自分今回2番行こうかなと思ってます。うん、そしたらまあ3番と5番合わせても3番の方が白く見えるしって感じですね。うん、4番さんの1周目の行動はそれを占い師やってるんだったらまあ納得ですねって感じです。2番行こう。全プレイヤーの発言が終了し、俺の刀は見なかった。むずい。52が4か。投票が終了しました。これもうね、岸に刺さってるから切ってる可能性あるな。発表してください。うん、ロケット仕様なんですよ。2周目も変わらず一緒に一斉の出で使用するのは急に村のね、人気のレノーのみですよ。本当に OK なのはロケット仕様なんですよ。これって あれでしょ、アンフェアでしょ。だから4番さん対抗だけどね、気使って言ってるの、こっちが死んだけど、わかるかな。4番っていう人物は1番、じゃあ僕だってね、3番っていう白を知ってるんだけれども、1番っていう人物がねそういうことを言うんだったらね、潜伏して1白とか言っとけばいいでしょ。1番がそう言うってことは役職持ってるっていうのは僕からでも分かったよ。僕からでも分かったけれどもね、3番が、機種の可能性もあったから、僕は3番白って、自分が明確に持っている白を伝えてるわけなんですよ。かたくなにね、2番に入れるっていうのはおかしいですよ。ちゃんと精査してくださいよ。簡単な話じゃないですか、ロケット仕様って。誰でもできるですよ。僕はね、3番の白を知ってるからこそ、明確にね、伝えたかったの、村に。これもう、分かるんですか？ 4 は5占いするやろ。いや、不平等っすよ。まあけど、2が死んだらもう1番。まあ今回、狼に利用されたけど、僕のやってることは不平等じゃないっすよ。ちゃんと公平にゲームしてますからね。まあ残念っす。夜が更けました。人狼に気をつけてください。騎士の方は。え？私が悪人ですか？4声しないともう5に縄が行くからね。どうせ2が死んだら俺噛んで終わりだから。さあもうね、まあ、騎士出したら盤面晴れるから。どうなんやろ。夜が明けました。あるんかな。昨夜は一名の方が亡くなりました。一番、三番。ああ、続いたよ。プレイヤーが発言します。うわ、ゴシロ終わってないから2が狼、4が死んだ、26狼、ジエンドかな。2番の視点の中で4番の発言を聞いて4番目線を見る。ゴシロ、まあ、ね、5番、6番って共に3番の境界集をしてるから、2、5、4、6どっちかかなと思って、2番の視点の中で、3が騎士だったら2番なんか、うんって言ってたけど、そもそも3番は騎士じゃないし、結局なんか、一番騎士じゃなかったらみたいな発言に出ましたでしょう。いや、絶対的に、4-1はね、多分繋がりないと思うんですよね。だって、一番が、一周目に出てきた占い師、新規今釣りますって言いました。二番が出てきました。四番が一周目グレートして、二番黒いな。二番狼だろう、一番白いって言ってる発言でしょう。で、4-1で2周目4番が出てきました。1番が4番に対して、もう1周目かけてよかったのにっていう問いかけを聞いて、2番目と4番に対して、まましくいこんなと思った。
結論に行くなんだ。まあ4番目線、まあ4号目線36の択か、まあ外したら負けだから6枚行ってください。いや、マジで2号か46かな、思考しかなかったから、入力と思わんかったぐらいしかいんな。ああ、3番が評価集されてる位置かなと思っていたから。ああ、6枚行ってくれしかいないな。聞きたいことがあるんだったら一旦増票にしてほしいわ。それで話すか。ぐらいかな。まあだから6番が一瞬あいに4番黒いって言ったのは2番との派生っていうことぐらいかな。それがしかいない。以上、まず言ってください。4番のプレイヤーが発言します。はい、そうだな。占いカタログにももう5以外占い先ないでしょうっていうところから5白そのまま言いましたっていうところ。まいったね。36精査になるか。正直6番さんはものすごく白い。5番さんが言ってた46っていうのは、確かに5番目線、そういう思考になるのはわかるけど、だったら3分の1現状5って白なんだ。占っちゃったから。で、どっちかが表を変えてるんだけど、変えてるとしたら3かなとは思う。もう6が普通に完全にもう 2席目打って動いてるから、ああ、これ現状。騎士出そうとしたしね。5が2行くって言ってるから、投票にして、難しいよな。6って、2投票、2投票って言って、6がローだったらね、6ロー軸だったら2投票、2票、2投票って言って、あれって3に思わせて、4に票を変えたら、ほぼほぼ勝ち目あったんじゃないのかなって思う。だって5は4に行くって言ってるんでしょ。で、6って、2、6ローローだったら、もう2行く、2行くって言って、で最後票を変えたら4釣れる狼だったと思うんだよね、6ロー軸で考えたら。だから普通に 2,3 で囲ったって見るのが普通かなって感じ。5番さん、視点は狼だった、視点はめちゃめちゃ狼だった。で6番さんの視点っていうのはすごい村だった。3番さんも村だった。難しいな。3釣ろ以上。5番のプレイヤーが発言します。4番さんごめんね、俺が死んだと思ってたわ、ね、3番も5、6どっちのクリオスも大してあげてなかったんだけど、ね、6番も俺に対しての殴り、4、6にしか見えないんだったら5番黒いって言ったけど、俺目線2が死んだって言って2番が3白1狩りなんだから4、6しかないんだよね。その目線しか追えないんだったら5番黒って6に言われたけど、それしかないから、俺は2が死んだって言ってんだから。で6も3もほぼ同意なんだよ。まあ、発言で黒いって言えば6だね、俺は。4とは違うけど。6っていう数字はめっちゃ好きな数字なんだけど、俺はね。発言で黒いって言えば6だよ。6番、俺殴ったの4、6しか見えないやったら、てか見えてないんだから2、5に見えるっつったけど、俺目線2が死んで1が騎士なんだが3が白だからもう4、6しかないんだけどね。むっざ6人で久々に頭使ったわ。ほぼ終わったなと思ったんだけど、はい。終わりと思ったら終わんねえから、難しいんでしょう。思うわね。4番は3いくつと俺は6いくつと、いいんじゃない？同票にしてみりゃ。一度。どうぞ6番さん。6番のプレイヤーが発言します。いやー、同票にしても、まあ別にいいんだけどさ、同票にして俺は何を喋ればいいのって話なんだよね。うん。投票にして俺喋ること変わるかって言われたら別に変わんないんだけどさ、俺分かってんのはもう三が人道、それしか分かってないんだよ俺はもう。うん。3の黒要素バンバン上げろって言われてもさ、3白だと思ってるからさ、そんな上がるわけないでしょ。なんで5番3白なのってくれて俺は。うん。うん、別に同票にしてもいいんだけど、いや、俺は3行くよ。俺は3行くから、まあ、適当に同票にして。とりあえず俺は3行くから。
3は折れければいいし、適当に投票にしてください。さあ、まあちょっと盤面的に3分の1特攻になるから3だろうね。特攻リスクあるから、さすが3だね。さあどうだ。投票が終了しました。追放されるプレイヤーはゲーム3で村人陣営の勝利です。いやー、なんとか勝ったね。ごめん、サンバさん。いやごめん、ニマさん。いや、俺が2周目に出ればよかった。6白なった？あの、6番さんが狼の時で3分の1特攻か、まあ、1の占い師っていう発言じゃなかったよね。だから3分の1特攻リスクあるから、囲い寄った？ 4 番さんは。俺はその3、6って両方白いから、てか5が単体でドクロだから、もう2が黒だとしたら囲った線を追うのが筋かなっていうのと、6の発言は白い。でも3の発言も白い。でも6は真っ白だけど、2、3の囲いは見れるかなっていうだけ、もうほんと。